はい、皆さんこんにちは。猫とパッチワークです。今回は歯切れをつなぎ合わせていろんな用途に使える紐を作ってみました。こんな感じで巾着の紐に使ったり、あとはインテリアの小物などを飾る紐にも使ったりですとか、いろいろな使い方ができると思います。私は歯切れを捨てられない人なんですよね。なんでいつもカンカンにこんな感じで入れて溢れるまで詰め込んでる感じです。なので歯切れ整理にもなるかなと思って今回紐を作ってみました。こんな感じでくるくるまとめてコンパクトになるのでいいですよね。よかったなと思う方はチャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いします。はい、では生地をカットしていきます。生地は 3.5 センチ幅にカットします。でね、私はロータリーカッターが苦手ですって結構ね言ってたんですけど、替え刃をしてみました。そしたらもうスルスルカットできるようになってもう感動しました。なんで替えなかったんだろうと思って。なので切れ味が悪い方は替え刃検討してみてください。では次に生地をつなぎ合わせていきます。生地は中表に合わせて直角になるようにこのように置きます。ミシンで縫うところを私が今からペンでなぞっていきます。このように斜めここですね、ここをミシンで縫っていきます。はい、このようにミシンで縫いましたら開くとこんな感じでね、斜めの切り替えになっています。はい、そしたら余分な縫い代はカットします。同じ要領でどんどんつなぎ合わせていきます。生地を中表に直角になるように重ねて斜めにミシンで縫っていきます。斜めの切り替わりだと自然な感じがするかなと思います。切り替わりがでね、今画像に出ているのが上が直線縫いで作ってみたもの、下が斜めです。まあね、主観によるんですが、斜めの方が生地の切り替わりが自然かなと思ったので今回斜めの方でシェアしてみました。はい、次にある程度生地をつなぎ合わせましたらこちらの縫い代を割っていきます。ちょっとめんどくさいんですけどね、割った方が綺麗に仕上がると思うのでやっていきます。もうめんどくさいって方はどちらか一方方向に倒してもう大丈夫かなって思うんですけど、好きな方で試してみてください。はい、続いて布端を中心に向かって折っていきます。今回ね長いのでバイアスメーカーを使いました。こんな感じで、ない方は中心に向かって布端を折っていってください。はい、で最後まで終えたらまたさらに中心に向かって折ってアイロンを当てていきます。はい、この状態で保存していただいても構わないですし、直線のものならバイアステープにもなると思うんですね。なのでもし紐状にしたいものがあれば必要な分だけカットしてその都度使っていくという使い方でもいいと思います。はい、では今回は巾着の紐を作るので必要な分だけカットしてあとは、押さえミシンをかけていきます。はい、このように縫えました。紐状になりましたね。はい、端は、ミシンだと縫いにくいので2つ折りにして布用のボンドで固定していきます。最初から中に折り込みを入れて縫っていただいてもいいんですが、端はお好きな処理の仕方でお試しください。巾着袋を作るときよく丸紐を使うんですが、
布紐だと少し印象が変わりますよね。あとは丸紐を買わずに端切れで作れるっていうのも経済的ですね。カーテンを束ねたり、あとはうちのココちゃんの猫じゃらしになったり、いろいろな使い方ができそうです。はい、では最後までご視聴いただきありがとうございます。よかったなと思う方はチャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いします。